の公式 YouTube チャンネルをご覧の皆様、こんにちは。 C の代表の篠崎です。肩こりがひどいという美容師さんのために、簡単に営業中でもできる肩の筋肉をほぐれる運動をやっていきたいと思います。ストレッチとはちょっと違います。筋肉を使うことで血流を流して肩こりを解消していきましょう。まずはやるときに骨盤が立っている、寝ててはダメです。手を上に向けてこんな感じでやっていくんですけども、その時に手がこんな感じに前に行ってはダメです。真上に、それと勢いでパッパッっていうのもダメです。ゆっくり上で合わせるようにしましょう。ではやっていきます。肩幅ぐらいに足を開いていただいて、骨盤を立てます。正面を向いて上に10回手を上げていきます。よーい、始め。上に行った時に息を吸ってください。4 5 6 7 8 9 10、はい、終了。次はですね、肩の中の筋肉を動かしていきます。手を真横に出してください。片方は後ろに、片方は下に、こんな感じですね。これを10回やります。なるべくここの腕の位置は床と平行にしておいてください。手の向きはどちらでも大丈夫です。この時も骨盤をしっかり立てます。10回いきます。よーい、始め。1 2 3 4 5 6 7 8 9 10、反対いきます。1 2 3 4 5 6 7 8 9 10、はい、終了。だいぶこの辺がですね、温まってきたと思います。今度はですね、背中の方もほぐしていきたいと思います。肩甲骨のですね、まず腕をほぼ真横ぐらい開いて、前に持っていた後ろに一気にグッと開いていきますね。こんな感じです。10回いきます。骨盤を立ててスタート。1 2 3 4 5 6 7 8 9 10、今度は手を片一方は少し上げて片一方下げます。斜めですね。これも10回やります。手を今度は伸ばしてください。よーい、始め。1 2 3 4 5 6 7 8 9 10、反対。2 3 4 5 6 7 8 9 10、今度は力こぶを出すような感じで、これをですね、なるべく後ろに持っていった状態で上げて下げて10回いきます。よーい、始め。1 2 3 4 5 6 7 8 9 10、これで営業中肩がほぐれます。ぜひやってみてください。最後に軽く飛び跳ねてほぐしておきましょう。それではレッツカット。
321。最後までご視聴ありがとうございました。動画良いと思ったら高評価のグッドマーク、そしてチャンネル登録を